白じゃない、透明。私一人がいなくなってもきっとこの世界には何一つ影響はなくて、だったら私はなんで生きてるんだろうって。言葉を生み出した人がいなかったら人間ってもっと特殊な能力を進化させられてたかもって思わない？それはどうかな。そしたらさ、知恵遅れとか知的障害とかもうちょっとなかったかもね。あ、もしもし、美里から何か連絡来てないですか？ひかるちゃん？あ、はい。美里いなくなっちゃって。